武士ロード。ガチャガチャサラリーマンニュース。今日は武士ロードさんからなんか届いたよ。何送ってきた？ワクワクするで。よいしょ。何これ？これ証拠です。わかんねえな。なんだこれマジで。ガチャガチャ。これはクマ？はい、クマです。で、今回いただいたのがこちら、生まれたて蜂蜜ボトルのベビーベアですね。いや、めちゃくちゃ可愛い。で、まず当たったのはこれゴロンですね。いや、これさ、なんか何がゴロンかちょっと最初分かんなかったのよ。平行にしたら分かったわ。見て、これさ、ゴロンってしてるから蜂蜜がこのさ、何？地面と平行になってんの。やばくない？しかもこれ透けてんだよ、これ。うわ、めちゃくちゃ可愛いぞ。ガチャガチャ。二つ目開けてくよ。はい、出てきました。はい、これ当たったのがタプタプですね。いや、タプタプだわ。ゴロンと比較してもね、もうタプタプなのよ、これ。いや、タプタプだわ。え、いやん、これ気づいちゃったんだけど。ね、ムニュムニュする。ガチャガチャ。三つ目開けていくよ。はい、こちら当たったのが、これ、お座りですね。いや、これはね、半分までしか蜂蜜入ってないわ。何回見ても、なんか中身がよくわかんねえ。マジでどうやって作ったのって感じだし、なんかあの、蜂蜜のこのプチプチみたいなのも見えるよ。すげえ。この首までしか入ってない感じが、めちゃくちゃ可愛いね。ラスト！ラストはなんだ？よいしょ。当たったのはスヤスヤですね。うわ、これ横になってるからさ、蜂蜜なんかめちゃくちゃ少ねえじゃん、ここ。少ねえわ。はい、ということで一個一個ね、ちょっとあの平行で見えるようにやってみました。うわ、これね、ゴロン、これちゃんとね、蜂蜜がわかる、この傾き加減。うわ、めちゃくちゃ可愛いよこれ。次ね、タップタップです。はい、君は言うことないね。で、これがお座りだね。これは半分まで。なんだかいいよ、これやっぱスヤスヤ、これ可愛いわ。うん、かわいい。僕は武士ロードさんが一番好き。